皆さんおはこんばんにちハウプ主です。レイムです。マリサだぜ。今日も京都手未払いマインクラフトやっていくよ。前回は露天掘り中に黒曜石手に入れたのよね。一つだけだけど進捗進められたのでかいよな。こうやって一つずつ着実に進めていくことが大事だからね。でも1スタック以上集めなきゃいけないのよね。先が長いわね。まあ気長にやっていこうぜ。そうね。留保でしかこのシリーズ進めていくしかないから、気長に待つことにするわ。なんか達観しすぎてて少し怖くなってる自分がいる。お前が望んだ物語だろ。その感情はわがままだぜ。僕はとんでもないことをしでかしたのかもしれない。クロックアップ。そして、無言タイム突入。
クロックオーバー。無言タイム終了だぜ。今は Y35 地点まで来たわね。あと20ブロック分の高さだけか。次の動画で終わるか？ツルハシの耐久が少ないから修理する時間がかかるので多分無理。裏でやりなさいよ。ネタバレなんだけどやるの忘れてた。それじゃあ今回はここまで。見てくれてありがとうございました。また次回で会おうぜ。それじゃあ、またね。